前回の勝倉、カズさんの村に畑があるのはいいんだが、実はあまり作物が育たなかったりしている。そんなわけで畑を作ってみた。多分これで普通に作るようになったとは思うけど、やっぱりまだ効率悪いな。はい、どうもこんばんは、カズクラでございます。そうですよ、先日またですね、畑を良くしたカズクラでございます。こうやってですね、一歩ずつ前に出てくるのがカズクラでございますよ。さて、ところでですね、もうそろそろ多分そういうシーズンなのかな。ちょっと聞きたいんだけどさ、修学旅行どこ行くよ。なんかね、最近ね、海外ってのもね、多いみたい。ほんでね、これ見たよ、修学旅行がシンガポール。いいなぁ。あ、でもちょうどよかったわ。シンガポールって言ったらこれだからね。これにそっくりなのあるから、よかったら確認してくれよな。他にもな。あれ？何？マーライオンだよ。マーライオンもね、そっくりだから。なんか世界のね、なんかがっかりポイントとか言われるかもしれないけど、結構ね、夜はね、綺麗だからね。あ、一応ね、私昔行ったから、それ概要欄の方に貼り付けとくな。めっめっちゃ夜景綺麗だかんな。まあ、そんでですね、よくよく発達してると言われてるんですけども、ちょっと一応ね、仕切り入れとくか。もうここの通路ね、もう実はなくしてしまおうかなとね、うん。この左の建物一体物の方がね、多分見た目的に綺麗になるとは思うんだよ。そんな感じそんな感じ。これはこれでね、やって、こっちはこっちでですね、なんか建物作っていきたいなと思います。さあ、そんで本日もですね、また忙しくしていこうと思うんですけども、わかりました、これヒントで。あ、わかったよね。そうですよ、ダイヤの高橋がヒーヒー言ってるでございましょう。そう、めっちゃ掘ってきました。というわけで早速ですね、行ってみましょうか、あちらの方にですね。いや、ほんとね、もう裏採掘頑張りすぎだよ、カズクラね。こちらの方行きまして、あ、でもここもね、将来的にまた綺麗にしたいよな。もうこういうのもね、必要ないからね、取っとくか、たまには。あぶ、逃げて。当たったわ。あー、ごめん。あー、びっくりした。さあ、では向かいましょう。よいしょ。あー、待って。よいしょ。ただいま。っていうかね、この船の存在意義がね、最近なくなってきたんだよな。またここもね、なんか盛り上げていきたいんだけどね。遊んでね、ここ。もうこっちからですね、乗れるようにしてみました。で、ちなみにね、この上どうなってんのかというと、実は昔ですね、これちょっとしたゴーレム生産所となってたんですね。ほんでね、まだまだその名残もね、若干あって、村人もね、ちょこちょこいる感じなんですけども、ほったらかし。いや、こういうのが原因でなんか言われるんだろうな。ほんで、あっちの方もね、おー、溜まってるわ。あ、この高橋回復させに行こうか。いいね、いいね、それね。よ、ウィー。おい、あ、やべ、今いいもん手に入れなかった？あっち入ってか。あー、来たねー。これいいねー。ポイント、どうよ。おやべ、なんだよ、この達成の。タンクトップ着てるからね、なんか田舎のおっさんっぽく見えんのか。よいしょ。よし、ちょびっと回復してな。さあ、戻りましょう。この下だよな。あった。ぽい。ぽいっと。よっこいしょ。さあ、こちらでですね、前のやつ見るか。これですね、ガーディアントラップというもので、このゴーレムさんの下見るとですね、ちょっとわかるんだけど、ああ、あっちはね、ゴーレムトラップの方ですね。いや、あれはね、ゴーレムさんがね、自力でやってくれるっていうトラップでございます。誰か一人やんねえかな。結構仕方すんだよな、ガーディアンのことな。ああ、来て、やりましたね。よいしょ。まあ、そんでですね、こっちの方はこっちの方で、あれ？止まってるな。ちょっと待ってね。よ。ちょっと改造はしたんだけどね。まあ、これ、そのまま上行ってですね、回収してくれる装置。まあ、そんでですね、こっちの方に溜まっていくんですけども、こちらについてですね、いろいろアドバイスございまして、これですね。あ、これ、ツイッターの方ですね。こんな感じで画像付きできました。改良。まあ、一列付くにした方が効率回収良くなるのではないでしょうか。あ、確かにこれは良さそうだよな。ただ、これだとね、いろいろね、ちょっとガチャガチャしすぎかなっていうね、回収システムが左右にあるのがちょっと怖いところ。まあ、そんでね、別にアドバイスで、ほい。あ、こっちの方がいいかもしれませんね。ちょっとこっちの方がね、まだコスト少なそう。はい、というわけで、てれーん。ほぼ作りましたよ。めっちゃ大変でしたよ。こんな作ってる間にね、前ほとんど回収したけどさ、見る？ほら、すごいでしょ、これ。上行くか？ホッパーも詰まってて、ここも詰まろうとしてるとこでございますね。頑張ったよな、俺。
ではですね、続きの作業行きましょうか。いや、夜だな、これ。あれ、ベッドは下にね、置いてあるような気するんだけど、おー、大丈夫、大丈夫。バイ。あー、よく寝た。さあ、では、ドゥーンとどっからだっけ？こっから、こっから。さあ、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 ではではでは、作業していきましょう。基本的にですね、前と、同じ回路でございます。あ、やべやべやべ、こう、ちょっと宿敵が現れるようになったか。な、我がな、尖った顎でやられるのよい。あいつも尖った顎で一撃だ。ほら、弱いな。もっと強くなってからかかってこいよ。ではですね、こっちだ、こっち。もういいとこまでやりましたからね、これ。さあ、こっち上がりまして。はい、これですね、2マス開けて、3マス目のところにブロックをずっと置いて、それをね、繰り返すだけですね。ほんで、俺、看板を置いていくんですけども、これ昔私、はしごにしたことあったんですよ。ただね、はしごにするとね、この上引っかかるんですね。だからね、基本的にはちょっと面倒だけどさ、看板の方がおすすめです。あとはでございますね、こうやって、石をね、今詰めていくだっけ？よいしょ。さあ、では次、上の方行きましょう、上の方。上の方もね、もう途中まで行きましたけども、これですね。地表から、1、2、3ブロック目ですね。3ブロック目にこうやって置いていく。あとはね、水敷いて、ほんでね、あとはこれをね、繰り返していくだけ。よいしょ。よいしょ、よいしょ、よいしょ、よいしょ。ほんで、ラストにここにやると、スーッと綺麗になってくーですね。まあ、最後に、石をね、ここに敷き詰めまして、よいしょ。いやー、できましたねー。あ、やべべ。おい、全部ミスってるわ。あー？ね、ちょっと待ってね。そうです、そうですね。これ、スライム壊さないといけないの、これ。あー、危なかったー。いや、危なかったっていうか、ミスってたんだけど、これで、下の方までね、水がね、全部詰まるっていう計算でございますね。よし、こんでいいのかな。ちょ、埋め直しましょう。あとはここ閉じていきましょうかね。ほんでね、ガーディアンが発生するようになるはずなんです。発生しねえかな、こっから見てる分に。あ、近すぎて発生しねえかもな、これ。確かね、半径25マス以内だと、発生しないはずなんですよ。ちょっとね、これ下行ってみましょうか、これ。いい感じになってると思うんだ。よーし。あとは下に降りまして、どうよ。けたたましく、スライムブロックが落ちてるだけだな。ちょ、待ってろ。あ、来て、あ、ちょ待って。あ、微妙にここ落ちんの？あ、やべべべべべべべ、ごめん。ちょっと待って。あれ、カズクラミス？いつもの。ここ1マス分、ちょっとはね、ダメだわ、これ。まあ、いっか。まあ、あれはね、見なかったことにいたしまして、さあ行きましょう。この下の方に、ポイっていって、はい、これがですね、新しいシステムでございます。すいません。これね、ホッパー付きじゃないと回収しないんですよね。だからね、ちょっと待ってね、これ壊すね。はい、よいしょ。ちょっとね、作業していきますか、作業。これどういうシステムなのかというと、これね、端っこを見るとわかるように、端っこの方で一気にですね、左から右にずーっと垂れ流しにする方式でございます。とりあえず動かそう。余計なものがいっぱいですね。ほんで、トロッコは、あ、そっか。あっちの方にあったか。鉄がね、あった。4台分かな、全部で。1、2、3、4。ほんで、あとは、これにホッパーを乗っけて、こうだよね。ほんで、OK 牧場でございます。はい。ほんで、あとはね、ここに置くだけ。いいね。いいね。完璧牧場でございます。まず、同じ線路に入っちゃった。待て。よし。あ、やべ、壊しすぎた。よいしょ。さあ、ちょっとね、やかましくはあるんですけども。はい、これでですね、一応、まだ、回収の早いやつが出来上がりました。で、こっちの方で回収で全部ね、導入が終わったら、また帰ってくるようなシステム作りでございます。さあ、行け。帰れ。ほら。こんな感じだね。で、ここの仕組みもちょっとね、中の方開けますと、これも今まで通りのやつだね。よいしょ。ほら。コンパレーター置いて、この左にコンパレーター、ほんで左にレッドストーン。ほんでここ、上にブロックに、ここにレッドストーンを置けば、回収全部終わったらね、また動き出すようなシステムが作れます。あとはね、ちょっと待って。ほい。あとは、今超絶ですね、ここにね、溜まってきてるはずなので、これぶっ壊して、こんなにいいんじゃねえのかな？
ちょっとね、いらねえもんあるからね。ほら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 、送られてる。どんどんこれ上に送られるシステムでございます。あ、ほんで、これ掘るといっぱい鉱石あるんだよね。ちょっとね、ほら、見てよこれ。ディーブンドゥ。ちょっとね、これ、これ買っていきましょう。あ、結構あるね。1,2,3,4,5あ、5ダイヤ。完璧だね。これ目印ね。ほんで、実はね、まだあるんですよ、これ。結構見つけちゃったんだから、他にもあったんだけどね。こっちだったっけな。これ目印、あーたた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 、ここだここ。すごいっしょ、ダイヤ見つける嗅覚は。これ自慢しようと思ってね、わざわざ取っておく。あれ、あんまないかもしんないね、これ。1,2,3,4,5おー、5,10じゃね。あ、すげえ、めっちゃ溜まったわー。レッドもあるしね。じゃんじゃんいただいて帰りましょう。あ、素晴らしい。よいしょ。さあ、ちょっとですね、話が脱線してしまったんですけども、一応ですね、これで出来上が、止まってるなぁ。ガラスシステム上の方に敷いた方がいいかもしれませんね。確かね、ガラスを敷いても、一応ですね、なんとかなる高さではあったと思うんでね、これ。いや、今度までガラス敷いとこうかな、たまに止まることあるからね。まあ、とりあえず上の方戻りましょうか。はい。ではね、ちょっと確認してみましょう。もうすごい勢いでね、あ、もうここもいっぱいになったわ。あ、やっべえな、これ。あ、もうこれすごいいっぱいになっちゃうかも。ちょっとね、ちょっとこれ作りたいな。今のちょっとアイテムをね、ちょっとね、預けさせていただいて。やべやべやべ、いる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 。お前だけは許さない。待ってろ。ああ、行ったか。さっきあっちの方にもちょっと見えたような気したんだけどな。ちょっと作ってみましょうか、早速ね。1,2,3,4,5 5に対してこれが4つだったような気するんだよね。1,2,3,4,5 1,2,3,4 いや、いいね、これ。1,2,3,4,5 1,2,3,4 いっぱいだな、もう。さあ、では作ってみましょう。ちょ、ここ怖いよな。ここ怖いよな。上から降ってこないか怖いよな。とりあえず体力だけ回復させて、ほんで作り出す。縦に×の字だったっけ。いや、忘れちゃうよね、これね。こうか。あー、できた。ではちょっとこの調子でガンガン作っていきましょう。はい。いやー、良くなりましたね。ただ、これ見てるとね、うん。やっぱ、魚とかこういうのがね、結構邪魔だな。ごめんね、魚さんね。そんなにね、いっぱいね、お魚さんいらないんだよ。これもちょっと仕分けシステム必要かもしれませんね。いやー、今度頑張って作ろっかな。どうしよっかな。前、マグニーのとこでね、なんかやってた気すんだよ。個数以上が取れちゃう時の、仕分け機みたいなね。ちょっとそちらもね、今度チャレンジしてみたいなと思います。こんなもんでいいか。はい、とまあですね、本日はこんな感じで終わりたいなと思います。いや、またね、良くなりましたね。いや、言われるんですよ、これ。カズクラの村が発展してると思う人、121いいね。今日のカズクラはいけてたよな。いやー、いつもね、本当にお褒めのお言葉ありがとうございます。私はね、褒めて伸びるタイプだからね、本日もコメント楽しみにしてるよ。というわけで、本日はこんな感じで、また次回皆さんお会いしましょう。バイバイ。バイバイキーン。